出てくるよ。すぐに逃げられちゃった。いた？いた。目の前にいた。間違ったのね。富士山だけにいるっていう言われた。ほら。目白が2つの。今出てるのは若オスでしょ、あれ。うん、若オス。若オスいっぱい取ったよな。あ、かわいい。なんだ。いいからですよ。